まあさん、今日ははい、はい、ですね、今日はとある方のお部屋に今いるんですけれども、うん、中山さんという方に、ね、今日ちょっとお時間いただいて突撃取材してるんですけどね、今日テーマは物販、あとコメントをたくさんいただいてるんですけど、転売っていうふうにね言われたりもしますけど、これがちょっと別の動画で新ニーサをやるのはもちろん非課税だしいいけれども、そんなに増えないよねとか、アメリカの積み立てだけだとリスクあるよねとか、いろいろ僕動画で言ってたんですよね。で、他の手段何かやっていくときに、いろんな手段をちょっとお話してきましたけど、その中にまあ物販をコツコツやると結構いいよってお話しさせてもらったときに、結構ね、辛辣なコメントをいただいてるんですよ。転売かよ、草みたいなね、話とか、いや、物販は全損のリスクあるでしょとか、新ニーサはね、税金かかんないけど、物販ってやったら税金が高いんじゃないですかとか、あとその、一部の限られた人じゃないと、物販は成功しないでしょみたいな、だからニーサやってんだっていうね、こういう意見がね結構たくさんいただいて、まあ、とってもコメントいただくのはありがたいんですけどね。それで僕単独でちょっと物販の話した動画もあるんですけど、ちょ実際にもやってる方にそのリアルをちょっと聞いてみようと、でちょお部屋にお邪魔してるんで、ここの場でまさに物販やされてる中山さんという方に今日はねインタビューしてみようかなと思っておりますんで、過去にいただいたねコメント、ご意見、質問から答えていただこうかなと思いますんでね、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい。令和のニュース研究所ではお金に関するさまざまな情報をお届けしておりますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。では中山さん、ちょっと改めてよろしくお願いしますということで、まず本業の仕事、お勤めの会社員さんで今も働いてらっしゃるという状況で、いわば副業でこのインターネットを使った物販をやっているという感じですよね。はい、でまずどれぐらいも期間としてはやられてますか？私が始めたのが2018年の3月ぐらいから始めてて、うん、ってことはもう5年以上か、そうです、経ってますよね。はい、あ、なるほど。で今主に使っている販売するプラットフォームは どこですか？オークションサイトはあるんですけれども、うん、あ、はいはいはい、仕入れはオークションサイト、そうです、ね、はいはい。で売るのはどこで売るんですか？アマゾンですね、はい。ああ、やっぱり世界ナンバーワンの買い物サイト、はい、アマゾンで売ると、はい、で仕入れはオークションサイト、あ、そうですね、で仕入れていくと、はい、だから仕入れて在庫を持ってそれを売るっていう物販ですね、はい、いわゆる有在庫物販とかって、ね、言いますけどね、はい、これをやられていると。一番順調な時に月間売り上げどれぐらいいきます？一番良かったのはコロナ禍の時なんですけど、うん、2020年の時、2020年、売上で確か240から50ぐらいいって、すごいよね、250万、はい、売上で、はい、それで利益どれぐらいですか？利益が70から80万ほどです。いやー、70万から80万が利益ですから、ぶっちゃけ本業の収入だって超えてるわけですよね。いや、皆さん今疑ってますよ。本当だよって。この人秋葉でスイッチめっちゃ仕入れてめっちゃ転売したんじゃないって思われてます。そう、マスク転売とか、うん、コロナ禍流行ったじゃないですか、うん、そういうスイッチ買い占めてとか、ああいう物販のイメージが視聴者さん強いと思うんですよね、はい、で実際ジャンルとか何が得意とかってあります？そうですね、基本的に家電、うん、家電ね、はいはいはい、秋葉原だって思ってます。本当は秋葉原で買える、仕入れてるわこの人、はい、違いますからね。実際店舗に買いに行ったりそんなことではないんですね。ではないです、ね、どういうふうに仕入れるんですか？さっきのオークションサイト、はい、例えば電子レンジとか、うん、あとは家電ではないんですけど、うん、例えば DVD レコーダーとかあるじゃないですか、はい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 、ああいうので中古で待っての仕入れて、うん、で Amazon で売るっていうのは、なるほど。だインターネットって仕入るだけ、そうなんです。お店に買いに行くことは基本ない、ないです、ないと。お家で調べて、はい、ネットで発注して届いたらそれを Amazon で売って、はい、物がお客さんに届くっていう、そうなんです。基本は在宅物販っていう感じですかね。です、ね、それで何、最高で利益で月70万から80万いったと。逆にじゃあ調子悪かったなっていう月の売上利益ってどれぐらいなんですか？悪い月だと150万とかになって、うん、それでも150万上がる。でまあやっぱり下がるんで、それでもまあ20とか30とか確保できるかな、うん、利益が20万とか30万ってことですか？はい、大体そうすると利益率って20%から30%ぐらいですか？そうですね。10% とか 15% になることはほぼないですか？本当にもう物が売れなかった時とか、まあ、ないことはないんですけど、1年通してみるとほぼないかな。本当に1年中やっててたまに損が出るかなぐらいな感じなのかな。あ、そうだ。基本じゃ 20% か 30% が利益が出てて、でたまに調子悪い時は商品によっては 10%、15% の利益でも終わらせることもあるっていう感じですか？
あの、はい、コメントで全損のリスクあるでしょと、はいはい、だから物販は怖いと、はい、でそれってどうですか、あんまりありえないのかなと思うんですけど、はい、実際やってみて どうですか。絶対ないかって言ったら、うん、ないわけではないんですけど、うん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 、経験的に多分100個仕入れて、はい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 、あって多分 2,3 個とかだと思うんですよね。 2,3 個はどうなるんですか、その希望した値段では売れなかったと、はい、あ失敗したなと仕入れ、そうしたらどうなるんですか、ちょっと安く売るとかっていうふうになる。そうですね、あとはもう最悪仕入れ値とかで売って、うん、それで多少赤字になったとしても他のもので売れれば飲み込めるんで、はい、今そのでも仕入れ値っておっしゃったってことは、はい、例えばだから8000円で買って1万円で売りたいと、でも1万円で売れなかったから8000円で売ったってことですよね。そうですね、だから全損っていうのは8000円がなくなっちゃうっていうことだから、はい、その確率は低いってことじゃないですかね。そうですきっとね。え、でもそっか、8000円で売ったら、まあ、手数料とか含めたらちょっとマイナスになっちゃって、はい、そういうことは100個売ってれば2、3個はあり得る。あ、なるほど。この辺はやっぱり失敗のリアルもあるというかね、はい、って感じなんだ。あ、え、その時はどうやって処分したんですか。そのアマゾンで基本売るわけですよね、はい、であれあんま狙った通り売れないなと、じゃあアマゾンで値段下げて売るのか、はい、他になんか別のサイトで売るとかなんかあるんですか。基本はアマゾンで売るんですけど、うん、そのサイトによってはそのサイトに出品してで売れたらそのアマゾンから送ってもらって、うん、でそこでも販売が完結するみたいな。なるほどね。じゃあ場合によってはそういううまくいかないこともあるけど、うん、ダメージを少なくして、はい、で他の商品がたくさんちゃんと狙って売れてるから利益が出てるんでちょっとした損はこう吸収できてるみたいな。大体じゃあ年間通してアベレージで利益が 20% から 30% ぐらい出るっていうぐらいではあるんですか。そうですよ。で会社員やりながらですよね、はい、で時間どれぐらい使うんですか。本業でもちろん週5ぐらいは会社員やれるじゃないですか、はい、で副業でこの物販やるときに多分ここで全部終わるんですよね、はい、でも時間としてめちゃくちゃやるのかどれぐらいやるのかっていうのを気にされると思うんですよ皆さん。実際どうですか、リアルとしては。基本やるとしたらリサーチはどうしてもしなきゃいけないんで、うんうんうん、まあ、それに30分ぐらいして、あと商品の、うん、例えば入札とかをしたりするんですけど、はい、それでもまあ30分ぐらいなんで、そんなもんなんだ。1時間とか本当に多くても1時間ぐらいかなっていう、うん、なるほど。30分リサーチしてちょっと頑張っちゃったら1時間ぐらい作業してっていう感じですかね。そうですね。ですごい盛り上がったら2時間ぐらいやるときもあってぐらいですか、はい、じゃああんまりその何ていう1日4時間5時間やりますみたいなことまではなかなかないですか。ないです。あの休みの日はどうなんですか。休みも基本同じですね。あ、休みの日だからたくさんやるわけじゃないんですか。はい。中山さんがやることってまず価格差のある商品をリサーチしてるっていうことですよね。そうですね。これがメイン、はい、一番で、これをさっきのオークションサイトで調べて行くと、はい、でそこで仕入れますよね、はい、でその仕入れたものは今どうなるんですか。自分で全部さばくのか他に手伝ってくれる人がいるかとか、この辺はどうなんですか、はい、昔は自分でやってたんですけど、うん、今はもう商品数が多くなってきたので、うんうん、アルバイトさんに雇って出品から発送まではアルバイトさんにお願いしてます、はい、だからリサーチして仕入れは中山さんがやったら、仕入れたものは一旦そのアルバイトの人のもの元に届く。あ、そうです。あ、なるほど。でそこでじゃあ商品撮影とかはそのアルバイトさんがしてるんですか。あ、そうです。アマゾンに、はい、そのアルバイトの人が出品して、はい、で物はアマゾンに届けるんでしたっけ。そうです。アマゾンがあれですよね、在庫とか発送は全部やってくれる。あ、そうです。 FBA っていうサービスでお任せって感じですか、はい、じゃあこのお部屋に物が届くことは少ないんですか今。基本ないですね。基本ないんだ、はい、あの在庫が家に来るのも嫌だっていう人も結構いるんじゃないですか。はい、それもじゃあ今は なくしてると、はい、でも最初は自分でやってたから自分その時は届いてたんですか、はい、つまりじゃあだんだん売上利益が出てきたからアルバイトの人を探して、はい、でその人に今はやってもらってると。そうです。もうこの辺りから視聴さんついてくれてないですか。そう、あれぐらいアルバイトアマゾン FBA ってなって何ってなってるか何の話みたいな、まあ、細かいのは正直全部は公開できないですね。まあノウハウはこのそうですね、中村さんちょっとボランティアに出てもらってますからね。そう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 、あんまりちょっとノウハウを話したくないなと思うんですけど、ね、これ見て真似してくださいって話じゃないんでね、うん、まあでもよっぽど気になる人は、うん、LINE 登録していただいて、ね、相談いただければね。そうですね、ということなんで、はい、ぜひちょっと LINE で細かく聞いたいですという方はもうちょっと踏み込んだ ね深い話できますからね。なんか一応こうね、あの中村さんが勉強しているきっかけとかも僕がちょっとね関わったりもね、うん、させてもらったりっていう関係も実はまああるので、うん、まあちょっと気になる方はねぜひ概要欄から LINE 登録していただいて、うん、あの中山さんの動画見ましたと、うん、ちょっと物販のこと詳しく聞きたいですって方はね聞いてもらえればと思うんですけど、なんでこうなってるかっていうと、もう、うん、あの所長も物販出身なんですね、うん、
そう、僕もめちゃめちゃやってたんですよ、実は。物販、不動産、投資ってこういうストーリーできたからこうなってるんですよね。そう、あの不動産の動画結構うちのチャンネルで皆さんにお届けしてるんですよ、はい、で、家賃収入も取ろうぜとか、売却すると儲かるよとか、あと自宅買おうぜとか、こういうのやってるんですけど、それ僕会社員の時に副業で不動産やってたから、はい、で、プラスを物販めっちゃ僕やってたんで、それで結構あの利益が取れて、物販の利益を通しますってことができたんで、そのあたり掛け算が最高に良かったんですよ、富裕層になる上で。だからそういう意味ではすごく今も手段としていいなと思っていて、で、まあ、中山さんみたいに超結果出す人が知り合いに中いたので、ちょっと取材させてもらったっていう、ね、感じの流れなんですけど、まあ、誰でもできないっていうコメントもね、そうありましたけどね。そうなんですよ。だから物販なんて誰でもできるもんじゃないでしょうっていうご指摘もいただいてて、どうです、あの、まあ、もちろん簡単って言っちゃいけないでしょうけど、はい、どうですかね皆さんにとっての再現性でっていう意味では。そうですね、正直何もしないって言ったらそれは多分難しいと思うんですけど、うん、あ、もちろん何もやりたくない人には無理ですよね、うん、ただ多分コツコツ毎日1時間とか2時間のトレーニングだったら、うん、多分結果は出しやすいのかなって思うんで、すごい僕はおすすめは、まあこんだけ結果出ればねおすすめしたいってなると思うんですけど、でもやっぱり1日じゃあ30分とか1時間ぐらいはやるぞっていう気持ちはやっぱり必要ですかね。これはね、あと続けることですかね、はい、やっぱりね。それがすごくないですか、継続がもうだって5年ぐらいずーっとやってて、本業とこの物販以外はそんなにやってないですか、他は。副業自体がまずもう、うん、他の物販だけなんで。だけですもんね。ね、他やってないし、まあ、下の家もそれこそまだやってないですよね。でもずーっと物販だけやってて、でも毎月、アベレージどれぐらいなんですか、月の利益で言ったら。月の利益どれぐらいいけます、大体まあ40万か50万ぐらいかな。すごくない、普通すごいよね。月40から50利益出てて、で、会社員辞めないんじゃないですか。あ、それは何なんですか、会社員辞めない理由は。今働いてるところがまあ結構居心地がいいっていうのは。居心地がいい、あ、何よりですね、それは。最強だな、それ、うん。辞める理由も特にないんで。うん、特にないと思う。働いてていいかな。あ、だからそれは時間の配分的にも、さっきおっしゃったぐらいの副業時間だから、はい、本業があっても辛くないっていうか、バランス取れてる。あ、そうそうそう。こういうことですよね。これがなんかできたら、単純計算すぎるけど、月30万利益出たら年間で360万じゃないですか。3年で1000万ですからね。その1000万あれば、アパート買う頭金になるとか、まあ、来年からの新ニーサ始まるじゃないですか。月10万積み立てできるし、あとそれと別に240万は成長投資枠ってあって、だから360万なんですよ。年間で非課税で投資できるのが。だからそれは月30万の利益出たら、まあ、中間さんやってないかもしれませんけど、出た利益を新ニーサにこう積み立てたり投資してもね、いいですよね。そこで出た利益は全部非課税なんで。そういうのって考えないんですか、ちなみに。あんまり興味ないんですか。いや、ちょっとまあ考えなくはないかな。あ、徐々に徐々に、あ、なるほど、できればいいかなとか。投資信託とかも やってないですもんね。まだやってない。なるほど。これでも強みかもね、逆に。もうブレないから、中間さんの場合。だから超結果出てるみたいな感じかもしれないですよね。なるほど。後編でちょっと可能な範囲でいいんですけど、ちょっとどうやってリサーチしているとか、どうやって売っていくかとかいうのをちょっと画面見せてもらいたいなっていうところなんですけど、ぜひ皆さんこういうねリアルなノウハウをお伝えしていきますので、チャンネル登録していただいてですね、次の動画お待ちいただければと思いますんで、じゃあ次回に続くということで、中野さんありがとうございます。ありがとうございました。